たな。やべえ。溜まってる。下つく前に配れたし。下がこれ。ごめん、逆取ってもらえるかい。逆取って。また今ね、60メートル上、真っ赤になって青も来てますので、日陰ないように気をつけてください。行こうかと思ったけど、重くて上がらなかった。松って上がってもね。確かにね。ちょっと早く出た。でも入らないし。できた。あ、そうです。開けようか。いや、大丈夫。地味だった。これだから。
開いたから最近本棚ってのがこね本棚。本いないね。2キロくらいの。ぶつ切りしてくれるけど。どこでもいい。誰かいるかな。あんなとこに来た。めっちゃ遠くから見てきた。次はこれ。はい。
人のことできない。誰かいるかな。